桜井が個人的に持ってたアカウントがあるんですよ。で、それで今ですね、まあ、まだね、チャンネル名はつけてなかったんですけど、桜ミステリーチャンネルって作ろうかなというのでね、まあ、そこでですね、オカルト話を オカルト話をこう皆さんにお聞かせするね、まあ、その専門番組でもやっとこうかなと。で、まあ、とにかくね、その桜ミステリーチャンネルでね、今度ね、放送しようかっていうことで、今、準備やってる最中です。まあ、皆さんね、よかったらですね、まあ、今度ね、桜ミステリーチャンネルをね、やりますので、まあ、そちらの方でオカルト話でもね、聞いていただければと思います。桜ミステリー、いや、まあまあね、桜はひらがなでいいかな。ひらがなで桜でミステリーチャンネルっていうのでいいのかなとは思ってますけれどもね。まあ皆さんね、よろしくお願いいたします。まあということでね、まあその広げていくためにもこのアカウントある意味重要なんですけれどもね、まあ皆さんね、桜ミステリーチャンネルだったっけ、まあこちらの方よろしくお願いいたします。